トータルエクリプス、前回の続きからプレイしていきましょう。まして、知らぬい2型を米軍機にするつもりもない。これまで我慢してきたが、貴様の思考言動は米軍基準の押し付けに他ならず、一国の命運がかかった戦術機開発計画を私物化するに等しい。今更だが、貴様には失望した。くそ。え？ちょっと、危ないわよ。大丈夫大丈夫、空のポリ容器だって。いや、飛んだ先だろ、どう考えても。もう、おいおい、八つ当たりか先生。ガキじゃあるまいし。いいぞ、もっとやれ。こういう時は無理に我慢すんな。すごい懐いたよね。しかし、さすがトップガンだぜ。派手に飛ばしやがったな。よっぽどムカついてたんだな。よし、今夜はパーッと。あ、また。おい、人に当たったんじゃ。さすがアメリカ軍、砲撃はお家芸だぜ。ちょっと言ってる場合かよ。いくら怪我はなくても、相手が上官だったら大事よ。やべえ。急げ。上官じゃなかったらいいのかって話なんだけど。くそ、足がもつれる。まだ G のダメージが残ってくる。お前は？なんだ、どうした？ゆうや。まあ、そうですよね。のとさんの声だと思いました。いいね、お前。国連軍ミリユー。軍人？イージージャケットに英氏勲章って、英氏だったのかよ。お前、ここで何してたんだよ。この辺りはみんな西側の施設だぞ。何か探りに来たのか？ちっ、だんまりかよ。やめなさい、タリサ。その子には関わらない方がいいわ。大体なんだよ、このぬいぐるみ。スパイ用の機材でも入ってるのか？絶対やばいよ、それ触ると。おい、ちょび、ま、いいねが突き飛ばしたように見えたか。いや、ぬいぐるみから手を、振り払っただけか。だいたいさっきから何無視してんだ。なんか喋れ。お前バカにしてんのか。やんのか、この野郎。アリサ、この話せ、こら。お前ら止めねえな。お前も懲りねえやつだな。こいつらと関わってもいいことないぜ。いい加減覚えろや。大丈夫か？ゆうや、お前どこに目つけてんだ。私はまだ何もしてないよ。ちげえよバカ、俺が聞いたのはポリ容器のことだ。ゆうや、頭には全然動じないように見えていたが、なるほど、緊張で顔が怖ばっていただけか。よほどチョビが怖かったんだろうな。いろいろ驚かせてごめんな。ポリ容器ぶつかったか、どっか痛くないか？うん、当たったけど私は平気。ゆうやは平気？ああ、俺は平気だよ。そういや、初めて会ったあの時も同じこと聞かれたっけ。それにしても、いいねがソ連軍の英氏だったとはな。だったらなおさら、あの時すぐに釈放されたのって奇跡的だろ。今日はどうしたんだ？また一人でふらふら出歩いてたのか？あのね。ゆうや、その子のお迎えよ。ああ、クリスか。この前は確認どころじゃなかったが、やはりこいつもええしか。いいにゃ。またこんなところまで来ていたのね。ダメじゃない。勝手に抜け出したりして。心配したわ。ごめんなさい。クリスカ、怒ってる？ううん。怒ってないよ。今度一人でお散歩するときは、どこへ行くのか教えてちょうだいね。
プリスカにも教えてあげる。しかし意外だな。あんな冷酷そうな女があんな顔するとはな。さ、そろそろ帰ろう。ね。あ、うん。それじゃあ、行こうか。なんだ？俺に何か用か？別に。あの女、俺に何か言おうとしてんのか？おい、ゆうや！どういうことなのか説明してもらおうか？だよな、たく何がだよ。あんた、スカーレットツインと一体どういう関係なんだよ。え？スカーレットツイン？あの二人が？何黙ってんだ？怪しいぞ！だとすれば、あんなに安いソ連の施設に入れたのは、イーニャのセキュリティレベルが高かったからってことか。事実と違う、先生供述書にサインさせられたのも、真相の公害を禁じられたのも、相手がソ連のスカーレットツインだったからなのか。それに、あの時感じた鋭い殺気、どっかに覚えがあると思ったのは、そうか、そういうことだったのか。何がそういうことなんだよ！何一人で納得してんだ！タリさん、それくらいにしておきなさい。え？ユーヤはここに来てまだ一月。彼女たちとの接点なんて、察しがつくでしょ？え？確かにな。俺らが興味本位で首を突っ込んでいい話じゃなさそうだ。気持ちはわかるけど、それ以上は、ユーヤを困らせるだけよ。ああ、そうだね。わかったよ。何なんだ、この納得いかないモヤモヤした感覚は。チェレミナートルのあの軌道を初めて見た時から、倒すべき敵と心に決めてきたってのに。国連軍に飛ばされ、よりによって日本と関わらなきゃならねえっていう最悪の状況。スカーレットツインは、このクソみたいな幻想の中で、俺を、たぎらせてくれるかな。唯一の拠り所であり、ここに来た意味そのものなんだ。それは事実を知った今も変わっちゃいない。だが、やりづらいよな。勝手な思い込みだが、ソ連の英雄ってこともあって、もっと軍人前とした連中なんだと思っていた。まさかあんな無邪気な子供と、親のように優しく振る舞う女だったってのは、意外というかなんというか。まだ寝ないのか？連中とリルフォートで、しこたま憂さ晴らししてきたんだろ？明日以降のスケジュールは、内容も含めて再検討。貴様は別名あるまで待機任務とする。以上だ。ああ、明日以降のスケジュールは白紙になったからな。それに。XFJ 計画は、テストパイロットの教授とやらを充足させるためにあるのではない。これまで我慢してきたが、貴様の思考言動は、米軍基準の押し規制に他ならず、一国の命運がかかった戦術機開発計画を私物化するに等しい。今更だが、貴様には失望した。多分お払い箱だろうしな。ま、このクソ忌まわしい計画とおさらばできるならそれもいいさ。とはいえ、あらゆる事態を想定して、休めるときに休んどくのもお前の仕事だぞ。ほれ、飲んどけ。ん？ホットレモネード、コーヒーじゃねえところがいかにもヴィンセントらしい。いつもながら細かい気配りだぜ。あー、疲れは取れやすいよね、レモン系ね。わかってるよ、ヴィンセント。G ダメージの残る体に深酒。テストパイロットとしちゃあまり褒められたもんじゃねえよ。よかったじゃねえか。ん？何がだ？今日の整備スケジュールは通常シフトだったぜ。だからなんだ？つまり、明日もテストはあるってことさ。一日以上テストがなければ、普通、機体ばらしてオーバーホールだからな。あ、そうなの？え？本当なのか？多分、明日の朝のブリーフィングで伝達あるんじゃないかな。開始時間は午後だろうな。本当に俺は明日も乗れるのか？な？あらゆる事態は想定しとくもんだろ？無理すんなよ、相棒。
俺しかいない時ぐらい素直に喜べよ。わかってるって。純粋に戦術機を鍛え磨くことこそ、お前の生きがいだってな。だから、日本機だろうがなんだろうが関係ない。嬉しいのは戦術機開発ができるからで、XFJ 計画から外されないからじゃない。なあ。うるせえんだよ、お前は。ほんと読めね。いや、ヴィンセントの言う通りだ。確かに俺は戦術機に乗って初めて生きる意味も価値もあるんだと思う。だからこそ米軍トップの戦技研に呼ばれ、そこで頭を張れたんだ。日本機だろうが何だろうが、俺が一度でも関わった機体を途中で。くそ、何ぬか喜びしてんだ。まだ俺が石開発兵士のままで入れるかどうかすら分かってないのに。テストがあっても俺が乗るとは限らないだろう。あの女、本当は自分でやりたいんだろうしな。今日の結果と言動は向こうにとっていい口実になっただろう。あの女がこのまま何事もなかったかのように試験を継続するなんて全く考えられない。俺の指摘した問題点が何も改善されず、向こうも直す気はない以上、計画理想値は絶対に出てこない。少なくともあいつは俺には無理だと思ってるだろうしな。ま、我らが結姫のことならあんまり気にすんなって。あ、いや、もうちょっと気にした方がいいのかな。あ、何が結姫だ、裏切り者め。しかも我らがって何がだ。お前まであの女に尻尾を振るのか。侍の家系だ。そんなもんにはな、クソのほどにもクソほどの価値すらねえんだよ、タケ。俺が思うに、お互いもっと分かりやすくやればいいんじゃねえのかな。分かりやすく？ああ、分かりやすくだ。同じやるならもっと相手に理解してもらえるようなやり方をした方が得だろ。ああ。互いに自分を押し付け合うだけじゃうまくいくわけないって。相手に合わせ、その都度伝わるようにやり方を変えるべきだろ。ああ、何かと思えばそんな当たり前の話かよ。そんなジュニアハイスクールでガキどもが聞かされるような話が何だってんだ。大体なんで今そんな話するんだよ。バカだな。お前がガキだからじゃないか。バカだな。エルス、眠てえこと言ってんじゃねえよ。そんな話が楽器の頃の俺を助けてくれたことなんて一度もなかったぜ。ま、そうだろうね。なんだよ、何笑ってよこれ。ガキの頃のお前は話を聞いただけで実践しちゃいないんじゃねえか。どうせ無駄だとか決めつけてさ。負けないで、お願い。あなたが皆を、皆が分かり合えるよう助けてあげて。勝手に決めつけんな。あれ？外れた？おかしいな。こいつ、半端に付き合いが古いだけにやりにくいぜ。しかし、おかしな話だよな。何がだよ。テストパイロットとしてなら、あらゆる手段を試せるお前が、人間に対しては同じことができないなんてな。それをごっちにするんじゃねえよ、バーガー。少なくとも戦術機は裏切らない。手をかけ、心血を注いだ分にきっちり答えてよこす。まあ聞けって。テストパイロットとしてお前は非常に優秀だよ。なぜならあらゆる可能性にトライする意欲、最善を求めギリギリまで自分を追い込む気概と努力、そしてそれらを即実行する決断と行動力を合わせ持っているからだ。ガキの頃の不幸はこの際置いておこう。少なくとも今のお前は、そうすることが戦術機開発には不可欠だと思ってる。そしてそれを実践し、結果を出してきたからこそ、これまででも多少の無茶が見逃されてきたわけだ。だとすれば、過去とは関係なく、ノウハウとして身についてるはずだろ？なんで人相手にそれができないのか、不思議なんだよな。そこが、戦術機開発こそが、俺が俺でいられる場所だからな。どんなトラブルが発生しようと、他人にどう思われようと、俺は俺の使命を果たす。逃げ出すことなど絶対ありえない。目的を叶えるには全てを捨て、全力で挑む。
何も失うものを持たない俺に価値があるとするならそこだけだ。それが日本機であろうが、上官が日本人であろうが、結果を絶対に出すつもりだったが。で、結局何が言いたいんだ？お前は俺に折れろってのか？お前ら、似た者同士なんだよ。は？ふざけんな、バカ野郎。ゆい姫も、任務ばっかりで融通が効かねえだろ？つまり不器用。しかも素直じゃない。お前も基本は同じ。生来愛用の一本槍で突っつき合ってるだけ。相手に合わせて、剣や弓矢を使おうとしない。表面に出て見聞きできるものが相手の全てじゃない。当然逆も同じだ。だから相手に理解されるよう働きかける。お分かり？またそれかよ。話がループしてるじゃねえか。まさか俺が、分かったって言うまで繰り返す気じゃねえだろ。頭に来る言動がお互い様なら、そういうのは軽く流してやりゃいいのさ。揃いも揃って真正面から受け止める気まじめ同士だしな。ただでさえ気分が悪いんだ。もうその話はやめてくれ。これ以上とやかく言われたくなかったら、ゆい姫と和解に向けて動くんだな。その方が、この計画に関わる全ての人間にとってプラスなんだ。もちろん、お前や94セカンドにとってもな。俺とあの女が似てるか。自分で言うのもなんだが、どう考えても付き合いがたい俺とあの堅物女に挟まれて、両方とうまくやってるんだ。お前がそう言うなら多分そうなんだろう。お前の人を見る目は俺なんかよりはるかに確かだからな。本当信頼してるよな。でもまあ、このタイプは信頼するな。人にああだこうだ言われてもブレないっていうか、自分で実感するまで飲み込まないのが、良くも悪くもお前だ。気長にやれよ。確かに、理解しろとの和解に向けて動けたの言われてもな。話としては分かっても、実際にどうしたらいいかなんて想像もつかない。繰り返しになるが、XFJ 計画機の要求仕様は、我が国が置かれた状況から導き出されたものだ。変更は一切ない。XFJ 計画は、テストパイロットの矜持とやらを充足させるためにあるのではない。まして、知らぬい新潟を米軍機にするつもりもない。これまで我慢してきたが、貴様の思考言動は、米軍基準の押し癖に他ならず、一国の命運がかかった戦術機開発計画を私物化するに等しい。もし本当にあいつが俺と似ているとしたら、やっぱり言葉じゃな、通じ合わないはずだ。そんな不確かなものが響くわけない。だとすればやはり、こいつで数値を叩き出すしかない。他に解釈の余地も、曖昧さも一切ない。確かなものをぶつけ合う。それ以外に俺とあいつが理解し合う方法はないんだろうな。冷静に考えれば、明日のテストも俺が出る以外、ない状況だった。注意が、いや、誰であれ、登場前準備で着座調整をやるなら、整備主任であるヴィンセント以外が担当するわけはない。しかも、その事実を俺に伏せる理由もない。くそ、悔しいが、そんなことも見逃すぐらい頭に血が昇っていたようぜ。いやー、昇っていたようだぜ。お前の言いたいことは大体わかった。そうか。だが今俺が手なずけるべきはあいつじゃない。こいつだ。ま、確かにそれが本筋だよな。今のお前らにとっちゃ、こいつが唯一の共通言語だろうし。なあ、ヴィンセント。俺に足りないものは何だと思う？え？教えてくれ。こいつを使いこなすために、俺に足りないものは何だ？お前はアメリカ機を操らせたら、間違いなくトップクラスの腕前だ。そいつは俺が保証してやる。だが、それだけに、体に染みついたアメリカ軍式はなかなか消せない。無意識に、こいつをそのやり方で操ろうとしちまう。限界域での反射的な動作であればあるほどな。それはわかってる。まあ、最後まで聞けよ。アメリカ軍のトップチームにいたせいか、お前は特にその傾向が強い。それは機体を整備していればわかる。例えば、どの部品が早く消耗するか、どこにダメージが蓄積しているか、とかな。なるほどね。スラスターで強引にベクトル変換や機体制御するアメリカ軍式は、機体に相当なストレスをかける。機種や性能差に関係なく、ダメージと消耗の分布は同一パターンになるんだ。当然、お前のパターンは、アメリカ製戦術機をアメリカ軍の戦略に則って使う英姿と一致する。もちろん、お前が乗った94セカンドやタイプ97も同じだ。
でもな、いろいろ調べてみると、同じイーグルを使ってはいても、面白いことに日本軍のパターンは結構違うんだよ。なるほど。消耗部品や機体のストレスからでも、その国の戦略が見えてくるってことか。つまり戦術機ってやつは、その国の戦略や戦術に合ったものが作られるわけだから。お前のやり方で日本機を調整すると、その国では使いづらい機体になる。さっき結姫がお前に言いたかったのは、そういうことさ。そう言ってたと思うけどな。ついでに言うと、94セカンドは、組み上がった段階でボーニングの、いや、アイネマンさんの設計思想が色濃く反映されている。アイネマンさんは、アメリカの戦術機を作り続けてきた人だぜ。その手ががっつり入った機体が、お前の思い通りに動かないのはなんでだろうな。日本の要求使用を叶える、回収設計をしているからだろう。そんなことは鼻から分かってる。俺が聞きたいのは、もっと実践的な問題点なんだよ。焦るなって。こういうのは順を追って説明しないと分かりづらいんだからよ。まあ、あるよね。そういうの。分かったよ。続けてくれ。じゃ、ここまでのことを踏まえた上で、待望の具体的な話に進むぞ。あれを見ろ。ここで一旦区切るか。次回あれを見ていこう。それでは、ご視聴いただきましてありがとうございました。よければ次回もよろしくお願いいたします。